はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ヤッスーでございます。白血病と予防生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、白血病がになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ですね、その水ぶくれがね、今ね広がってきましたね、範囲がね。まあ最初ね、膝の裏だけやったんですけどね、このふくらはぎの外側と、まあ、太ももの裏側とね、その膝からこの上下にね、こう広がってきてね、そしてその足首の外側、もうくるぶしの部分もね、もう周り、くるぶしの周りからね、こう結構つま先までかけてね、でそのまま、足の指の裏までね、水ぶくれができてます。だから歩きづらいですよ、非常にね。でそしてその水ぶくれがね、出てきてる箇所とね、その周りはね、まあ相変わらずで麻痺しててね、ヒリヒリピリピリしてます。まあでもそんな水ぶくれなんかよりも、あの神経痛の方がね、激痛です。何回も言いますけどね、神経痛ってほんまに激痛なんですわ。まあでも確かにね、その水ぶくれも痛いですよ。これほどね、広範囲な、ね、水ぶくれはね、僕の記憶の中ではね、もう生まれて初めてなんで、非常に気持ち悪いです。ほんでだんだん広がってきてるので、その病院でもらったね、薬がね、足りなくなってきてるんですわ。最初はね、範囲がね、狭かったのでいけるかなとね、思ったんですけどね、まあ、こんなに広がるなんてね、思ってなかったしね、広がってくることなんか知らんかったしね、もう言っといてよ先生って感じですわ、ほんまに。で昨日ね、お風呂に入ってて気づいたんですけどね、左のお尻のね、ところにもね、ポツポツってね、水ぶくれができてきました。まあ、帯状疱疹のね、水ぶくれっていうのはね、神経が通っているところの表面にね、出てくるものなんで、あ、ここにも神経が通ってんねんなーってね、勉強になりました、ほんまにね。ほんでまたさらになんですけどね、その水ぶくれどころじゃないことがね、今ね起こってるんですよ。それはね、発熱です。熱が出てるんですわ。まあね、熱が出てたらね、ほんまに何もできないですね。まあ、足や腰がね、痛い、神経痛さえもね、上回るんですわ。まあね、今ね、神経痛はね、薬を飲んでてね、多少はね、マシになってきてるんですよ。ちょっと効いてきてるからね。でマシになってきたと思ったら、この順番を待ってたかのようにね、頭が痛くなってきてね、まあ、昨日の夜ね、その寝る前に熱を測ったら38度。これはおかしいなと思って、もう一回測ってもね、38度。もう嫌ですよ、ほんまにね。ほんでね、まあ、帯状疱疹の熱についてね、調べたんですよ。帯状疱疹スペース熱検索って感じでね、調べたんですよね。ほんならね、その帯状疱疹の治療開始がね、遅かったら39度近い熱と頭痛って出てきたんですよ。でもまさにこれやんってなりましたね。でもまあ治療開始がね、遅かったような気はね、しなかったんですけどね。まあ確かにね、その水ぶくれができてきてから、その病院に行きましたけどね、まあその時点で遅かったのかもしれないですね。まあその腰や足がね、痛くなった時にね、すぐにねその病院に電話したらもっとマシやったんでしょうけどね。でもただのその痛みだけやったら、わざわざ病院に行くこともないですよね。まああかんけどね、ほんまはあかんのですけど ね、なんかあったすぐにはね、電話せなダメなんですけどね。でもそんなその痛みもね、そのおかげさまでその薬が効いてきてね、痛みは収まってます。腰や足の痛みがね。ほんでね、今朝はね、その熱がピークやって、めっちゃ頭が痛くてね、もうほんまにその起きられへんかったんですよ。で家族がそれぞれね、学童と保育園と仕事にね、出かけに行くまでね、ほんまに起きられへんくてね。それがまあその9時半ぐらいやったんですよ。もう起きたら誰もいなくてね、まあね、寝室でみんな一緒に寝てるんで、奥さんにね、僕がちょっと俺もちょっと頭痛くて起きられへんから、ごめん、弁当とか全部やったってって言って、こう言いながらそこからまた寝たんですけども、それでまだ起きたのが9時半やって、ほんで血を這うようにトイレに行ってね、まあ、ついでに熱を測ったらまだまだ38度なんですよ。ほんでまあそんなに出てもね、薬を飲まなあかんわけですからね、僕はね、その白血病の薬と帯状疱疹の薬を飲んで、また寝室に戻って寝てたら、そのまま昼の3時まで爆睡でした。まあ、その頃になったらね、その帯状疱疹のね、鎮痛剤がね、効いてきたのかですね、まあ、腰の痛みとついでにね、頭の痛みがね、マシになってきたので、まあ、お昼ご飯を食べて、またお薬を飲んで、今に至ります。
痛みがマシになったからね、こうやって動画を撮っているわけなんですけどもね、もうほんまにね、辛かったですわ。まあね、痛みがマシになってきたからその動画を撮ってるって言ってましたけどね、今日はね、本番土曜日なんですよ。だからまあ土曜日ってね、いつもね、2本撮りしてるんです、動画をね。日曜日はね、子供がいてるから、こうやってゆっくりね、動画を撮ることもできないので、子供と遊ばなあかんからね、ちゃんとね、いいお父さんせなダメでしょ。だからね、土曜日は2本撮りをしてます。で、土曜日なので、まだね、学童と保育園と奥さんお仕事行ってるんで、今こういう状態なんです。まあね、そうやってね、一応まあゆっくりはしてますけどね、ほんまにまだまだ油断はできません。もうね、油断できへんというか、油断もしてられへんですね。もうね、ひげを剃る元気もないんですよだからね、これも質問、まあ、コメント欄であったんですけども、柳瀬さん、ヒゲ伸ばしてるんですかっていうね、質問があったんですけどね、伸ばしてへんすよ。あの、僕ヒゲ剃ってツルツルの方がね、評判いいんで評判いいってなんやねんな、評判いいんですよ。だから昔からね、評判いいんですよ、ヒゲない方が柳瀬かっこいいねって言われるんで。でもそんなね、ヒゲを剃るほどね、今元気もないんです。だからそのまあ、この動画の前に撮った動画も昨日の動画ですね、土曜日に投稿した動画でも声に元気がなかったと思うんです。もうそれぐらい今しんどいんですよ。でもね、喋るだけの元気はまだ残ってるんで、まあ、こうやってね、動画を撮ってます。まあそんな感じでね、とりあえずね、おとなしくしときます。今日は以上です。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。で、そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。